3対3、1番2番3番4番5番6番の並び、1秒前スタートしました。九州男児ファーストの第12レース、6選手あまり差のないスタート。さあ1マーク、逃げる1号艇の峰竜太、まくる3号艇の篠崎仁、刺した2番5番4番と向こう正面へ。1号艇の峰逃げています。スタートは前提正常でした。先頭1号艇峰。大きな人気に応えましたね。そうですね、もうあのエンジンがもうバカ吹いてますね。スタートだけねちょっと全然入んなくて、はあ、まあちょっと保険かけていきました。今のそうですか、はい、コンマ19のスタートとなりました。あ19、あ分かりました。はい、はい、スリット過ぎて感じですか。いやいや、もう一人旅でしたね。もうでも本当に多分先に回ったら多分誰も入ってこないだろうなっていう感触ですね。あ、今みたいに気をつけていけば大丈夫だと思うんで、まあでもなんかどうせやったらね暴れてるところを見せたいなと思うんで、まあチャンスがあればスタート張り込んでまくったりしたいなと思ってます。はい、では最後ファンの皆様にもう一言お願いします。今節も大暴れの予感がしてますんで、全国からたくさん応援してください。頑張ります。12レースを勝ちました峰竜太選手でした。ありがとうございました。